この時間はトゥルーバンコクユナイテッド対日本、こちらをご覧いただきます。この試合を心待ちにしているサポーターたちがスタンドに詰めかけています。今日はナイトゲーム、コンディションは晴れの現地です。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ前半見ていきましょう。トゥルーバンコクユナイテッド対日本、まずはこのゲームの入り方ですよね、はい、立ち上がりをしっかりと組み立てていかないと展開できなかったりミスが出たりとかしますから ね自分たちのペースに持っていくための入り方を意識することが大事ですよね。まず立ち上がりを迎えます。キーパーキャッチします。このトルコでも内定率が素晴らしいですよね。いや、いいシュートですよね。長いボールを振ります。柴崎、日本これは奪い返します。激しいボールの奪い合いです。ここでファールがありました。注意に終わります。セラティップドリブルで上がる。さあ左サイドへ酒井、ここは読んでいました。南野、前半まだ両チームともスコアレスな展開です。長友、ここで持ちますが周りの味方の選手はまだ上がりきっていません。さあカウンターのチャンスになります。これはどうだ、シュート、これは見事なカウンターからのフィニッシュ。北澤さんどう大空になりますか。いいカウンターでしたね。前線は常に狙っていないとこの動き出しはできないですからね。さらにチーム全体のスイッチの入り方もこれという瞬間ですよね。先制ゴールを決めました。1対0、1点取った後っていうのはゆとりが出てきて、そのゆとりがまた良いプレーとつながってきますからね、はい、2点3点と一気にいくケースもありますよね。そうですね。長友、この人は攻撃参加を非常に好む選手です。セラティップ、スルーパス、スペースを狙う、ちょっと伸びてしまいました。柴崎、大迫から左へ裏のスペースを狙う。さあ裏を狙っていきましたがこれは通りませんでした。南野から大迫、南野橋本へ、激しいボールの奪い合い。日本ここでファールをもらいます。
坂井から南野、南野から堂安、そして今前半終了のゲームを変えました。前半から得点が動いています。北川さん、前半について何かコメントをいただけますか。一方としては1点リードされてますけど、確かこれカウンターからの出場だったんですよね。攻撃から守備への切り替えがうまくいかなかったってことですよね。クルーバンコクユナイテッド対日本、クルーバンコクユナイテッド1対0とリードして折り返します。セカンドハーフ、ゲームはスタートしています。バンコクとしては気持ちとしては 0-0 のつもりでゲームに入っていった方がいいと思いますけどね。危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。このセカンドハーフの序盤1点差でリードしているんですが、この後はどうご覧になりますか。まあこの入り方もそうなんですけども、大事なのは次の1点ですよね。この時間帯に1点は非常にシビアですからね。できれば早い段階で決めに行けたら最高ですよね。サイドチェンジ、このパスを受けて、ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。バンコクとしては追加点が欲しい時間帯なんですけどね、なかなかフィニッシュまでの形が作れてないんですよね。インポイントで合わせてきます。最後崩されますよね、叩かれて。すごい守り強くないですよね。日本はここでベンチに動きがあります。橋本、伊藤、橋本へ、右サイド上がっていきます。右サイドから上がります。ここはカードを張ります。ファウル、カードを狙うかもしれません。おっと、ここでカードが出ます。抗議の姿を見せますが、これはファウル、判定は揺るぎません。少々深い位置でフリーキックのチャンスを得ます。ゴール前へいいボール入ればチャンスになりますよね。これはクリア。日本はここでファウルを取られます。レフリーの注意が入ります。ヒーラートン、セナティックへ、裏へ届った、いいボールだ。おー、いい形ですよ。上がる、これは相手選手に当たりコーナーキックになります。このゲーム最初のコーナーキックになります。クルーバンコクユナイテッド、アウトまで来た。追加点には取りません。今のが決まっていればね、この後の試合の進め方が非常に楽になったと思うんですけどね。今度は決まりませんでしたね。
フィンバンクユナイテッド決定的なチャンスを迎えたシーンでした。坂井もうパワープレーで行ってもいいと思うんですけどもね、バンコクとしてはこのまま終わりたいですよね。そうですね、もう時間が過ぎるのを待つだけですね。足元から大きく縦、南野サイドを使う、南野から行こう、ティーラス、さあ左へ預けて、裏のスペースを狙う、